どうも、新鮮 YouTuber 研究会 BYS のウィポトウィポトトーカイヨソガメンゲソゼンウィポンですやろソゼンほんとソゼン。いや、先日ね、はい、水族館行ってな、はい、ジンベエザメおられてってそれチャンス間違ったったわ、ほんまにそれ水曜ディスケなんだっけまあ、なんてことクラブビデオしたらやせんってヤグートビックスで言われてたやおもろいやんけだねだねだねというわけで、はい、そうだよそうだよね今日はみんなのウイポーだからさそうだよね、もっと盛り上がれもっと盛り上がれポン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 いつ帰るかなどっちがウイポーかっていうのをやっていきたいんで、うんうん、お題を出します出しましょうはいはい、じゃあ出します出しますさきちゃんの好きなところは、はい、さきちゃんの好きなところいやもうこれは即でしょ神谷さきさんだよねさきちゃんってそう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 あれかと思っちゃった崎本ひろみさんかと思っちゃったなわけねえだろ崎本なわけじゃねえわそうせんなんでやねんそうせんそうなんでやそうせんさきちゃんの好きなところでしょそう、さきちゃんの好きなところでもまあファイナルダンスとかでも、まあ、うちらフュージョンしてたしファーストサマーさきになってもおかしくなかったわけだからなるほどね一心同体的なところある高身長組だし高身長面そうあ、でも古書体がいるからでけえよ、あいつ確かに、まあうちらより胸もちょっとできんねあやってんなおっぱい揺れるおっぱい揺れるおっぱい揺れるおっぱい揺れないって言ってるからハハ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 めちゃめちゃおもろいやってじゃあ言うよはいさきちゃんの好きなところはものを大事にするところかなあでもまあ確かにでも心のクソってポーズ使ってるからそう毛が生えてないやつに毛が生えてる私行くわはいさきちゃんの好きなところはそう靴ずれした両足で仁王立ちできるところいやそれプライマーの歌詞なんでやっぱグループの一員として心がけてることはあーでも確かにニンニクの匂いするなんでやねんプールの口やんけ感情があってしたってロマンが一番好きやんけあげましたじゃあ7系お題グループの一員として心がけてることははいアメとムチあーグループの一員として心がけてることはやっぱり無限大の可能性を秘めることどういうことどういうこと笑いですませんな手提げ袋にやっぱ紐と財布つけるみたいなお財布ね落とすからねこれつけてるのだプール類の好きなところいや意外と思いつかねえな意外と、なんかそのやっぱり近くにいすぎてね確か見えなくなる見えなくなって、本当にそれとも私のことさっきじゃないのオッケー、これだじゃあ、お姉ちゃんプーリーの好きなところは、はいワックイズパックのサビで裸足で歌ってるとこああ、僕らの磨くっていうとこ裸足がいいなってプールの好きなところはやっぱりなんかそのまあうちらって伝説とか言われんじゃん、はい、そのビスってああそうねやっぱなんだかんだであいつが伝説なのよいやめちゃめちゃいいこと言うそうベリーベリーですこれファイナルファイナルです孤独が運命さ声を聞かせて大きな声で意味ない方はもうチャーシュー巻いて帰ったろチャーシュー巻いて帰ろそうチャーシュー巻いて帰ったろ帰ろ水川あさみと共演してくるわほんとだうん水曜日